はい、ということでですね、見てくれこれを、クラシックフットボールシャツ、わーお、ユニフォーム古着、うん、的なショップでございます。こちらマンチェスターに本店なのかどうかわかんないけど、めっちゃでっけえのがあるってことで、うい、行くしかないっしょ。まずは見なきゃね、うん、ということでですね、イギリスでお会いしました。どうぞ。はい、内藤さんです。はい、お願いします。お願いします。まあ、内藤さんとともに今こちらのショップ、あ、撮影 OK らしいんで、ちょっと中入っていきましょうよ。はい、こんなよ、これやばいっしょ。もう見てくれよこれ。おー、うわー、こんにちは。こんにちは。うわー、ちょっと何から行くっていう感じなんだけど、普通に今季のだ。今季のやつ。え、これ初めて見た気がする。あ、私生で初めて見た気がするな。あ、こんな緑なんだ。ちょっとかっけえな。多いこのカントナとベッカムと、ベッカム、ハーランド、アグエロ、ストーンズなん、ストーンズなんだね。ライドさん的にやっぱりこのシャープのユニあったら激アツっすよね。いや、やっぱこの時代かっこいいよな。かっこいいんだよな、うん、あ、普通にボーダフォンある。ボーダフォン、これね。ボーダフォン、あ、ピケだ。おー、熱い。 149.9。 あ、3万円。あー、ヒュー。いや、まあ、でもこんぐらいすんじゃねえのって話。こんなもんじゃねえの。あ、これは俺らが好きになったぐらいじゃない？これ10年とか11年とかのベルバトフ、ね、懐かしいベルバトフ。やっぱどうせだったらやっぱね、あのベッカムシャープ見つけたいですけどね。うわ、これとかどうよ。うわ、バカかっこよくないこれ。エリック・カントナです。そう、背中カントナよ。どうですか、これまだ買ってないから。去年のな。去年のやつ。これハーランドよ。そうですね、値段がですね 149.99 ポンド。おー、もう2万円ぐらい、2万じゃない、3万ぐらいか。ブラザーのこれ紫バージョンあるよ。俺もなんか見たことあるんだよな。うわ、どうよ。あ、これエディソンじゃない。あー、そうなんだよ。あとだ、これ1314だよ、これ1314。いや、わからんわ、キーパーの何年のかって。なんかハートちょっと欲しさない。見てください、ここさ、ゴムっぽくなってんの。いいよ、見てて、俺アーサル探してるわ。ちょっとアーサル、うわー、いくよ。ウェルカム。うわー、かっこいい、かっこいい。9899だ。うわー、かっちょいさ。サイズ S なんだよね。ちっちゃいね。チェルシーも見っけました。お、はい、うわー、これやばっ。お、これじゃない、これ1112。これシール取った時のドログバだ。シール取った時のドログバだ。安い。え、これ2万。え、これちょっとこれシールパッチはついてないか。まあさすがにね。じゃあちょっと一旦ガチで探しに行きます。はい、じゃあちょっと俺と一緒に中回ってよ。これラサダディアルじゃないこれ。え、可愛くない。これちょっと今鳥肌乗車。ちょっとラサダディアル、ちょっとガチじゃないこれ。マドリーだけど、なんかこのエジルス、やっぱかっけえよな、23エジルな。やばいやばいやばい、これ中田ヒデ、ヒデあった。すごいこれ、やばい。日本でも手に入らないんじゃねえかね。ジャパンホームシャツ、7番の中田。すごい、イギリスで中田に会うとは。イギリス、ちょっと俺こっちの方があるかもしんない。お、これ、え、これシュンさん、これの方が鳥肌やばいな。言うてもね、俺がちょうどサッカー始めた頃、ドイツの頃か。ドイツ、ドイツワールドカップの頃な。あと、ちなみにシティの方で見っけてきました。1112の、これ Why Always Me の時の一番それだって。バロテリですね。絶対それだって。バロちゃん、バロちゃんよくない、めっちゃこれ。バロちゃんめっちゃいいということで、はい、マンチェスターでのクラシックフットボールシャツ、はい、伊藤さん買ってますね。あなた買っちゃったんすよ。で、一応ね、ちょっといいですか見せて。あの、うん、本体はまだちょっとあれだけど、うん、なんか、なんかね、アメニティもらったのよ。コンパニーポストカードみたいな。かわいい、かわいいよね。お、え、何カード、なんかカード4枚ぐらいやるわみたいな。もらいました。何買ったかっていうのは、まあ、最後に、最後にね、ちょっと全部やって、はい、ただやっぱりね、ここはね、あのマンチェスターのショップなんで、うん、マンチェスターの2チームがやっぱ多いんですよ。だからまあロンドンとか、僕は今回まだ買ってないんですけど、うん、ちょっとそれはロンドンの、確かに、あのクラシックフットボール地域によって厚さが変わってると思うんで、なんか俺一
なんかここはステイで温存で行きます。はい、現在はオールドゲイトステーション来ております。もうすでにマンチェスター見ました。はいはいはい。であなたシティのね、うん、グッズ買いました。ただクラシックフットボールシャツのロンドン店にまだ来てないよねっていうことで、うん、そうだね。さあこっちの方にですねクラシックフットボールシャツがあるはずなんです。ほう。なんでそれをちょっと見に行きたいんです。あ、ありましたね。お、これでございます。お、クラシックフットボールシャツ。まあ、マンチェスター店ではねシティとユナイテッドのものばっかだったんで、今回はアーサルトがあると思うんだけどなということで行きましょうか。はい。おーさあさあさあ、お、サードのウーデとかありますね。あ、ここら辺もここら辺も最近のもありますね。最近のもあるね。これが94.99ポンドなってない。オフィシャルの方が多分安いっすね。全然ここら辺最近コーナーかな。お、なんだこれ。あ、最近のアパレルですね。アパレルかこれ。かわいいよね。これいいね。うわ、これ夏レトロってほどレトロじゃないけど、でももう10年前ぐらいじゃない。かれこれこれ1214ですね。この時に入ってなかったんですよ。あ、0002 0002。これお値段なんと6万円ぐらい。300ポンド。めちゃくちゃ状態がいいのかな。めっちゃ状態いいんじゃないこれ。リバプール9293。すごい、プレミア発足ぐらいの時っすね。これすごいな。100周年なんだ。100周年記念ユニでございます。これ9395。おお、いいな。リバプール、これトッテナムか。あ、黄色トッテナムだ。うわ、すげえバカだけえわ。いくら。これも300ポンドだ。まあ、6万着だね。レジェンズって書いてある。俺レジェンズコーナー見ようぜ。レジェンズ0607のホームシャツでフォアディアンド。わあ、これえぐいね。これえぐいわ。お値段3万円弱。まだ安い気がする。これかっけえな。まだ良心的だね。アンリをやっぱここで買わなきゃいけないんじゃねえか。 おウルブス。レジェンドコーナーにまさか頭取られる。これはレジェンドだわナスリのこれだ。ただみんなナスリ好きじゃないから売れ残ってるんですから、ね、これはだってお値段意外と安い。89ポンドナスリあんま買わへんねんな。これな。うわー、これもいいな。もう俺がまあこれ見始めたぐらいのシーズンだね。背番号はうわえぐ、フリンポン。おお、ちょっとおもろいね。うわー、これえぐいね。うわー、もうシースルーじゃねこれちょっとエチエチな感じの JVC プラス。そうですね、これシーズンいつ。もう超前じゃない。9596。あーでも一応、あーでもアーサルこれで終わりだわ。全然ねえよアーサル。これ足んないんじゃないですかこれ。9294のエリック・カントナ7番。わー、これかっこいいね。えぐくないこれ。バケモンみたいなかっこよさしてる。伊藤さんこれどうすか。うわ、これちょっと見せられないんじゃないかな。ラヒープです。あーこれちょっと刺激が強すぎるので、センシティブですねこれ。センシティブなので入れておきましょう。ちょっとねジャケットコーナーがあるんですよ。意外とこういうところにマジモンのね掘り出し物なんじゃねえかっていう話。うわ、これとかえぐくない？渋ー。これめっちゃかっこいい。背中もね、これえぐ渋だわこれ。うわー、渋いな。それもこれかっけえんじゃねえの。これかっけえね。激渋。2006年のハイバリーのだ。トラックジャケットだってこれ。これかっこいい。ちょっと待って。わ、これもかわいいわ。9596のアーセルのトラックジャケットだって。いやかっちょいいけど、たっけ5万。やっべー、まあ、いやーこれ欲しいんだけどな。ちょっと買いすぎ感だよな。わ、ハイバリーのこれも書いてある。うわー悩むー。はい、ということで、はい、クラシックフットボールシャツ in ロンドン見て回って、僕らはねちょっと購入今回してないんですけれども、カメラマンの大木がね、ちょっと買ったということで全部まとめて、はい、ちょっとホテルで開封していこうかなと思っております。はい、いやーすごかったんだけどね、うん、俺なんか足りなかったっていうのと、うん、金がね。そうなんだよね、やっぱ旅行終盤に行くにつれ、はい、そこら辺シビアな問題がね、シビアになってきております。ピンとくるやつがあればって感じなんだけど、ちょっと今回俺はなかった。まあこういうのはね、一期一会ですから、うん、巡り合わせでございます。ということで一応それ、あの有名なやつは回り終えたかな。そうですね、ね、
じゃあちょっとこれから散歩して帰りますか。はい、はい、ということで、まあ、場所はね、うん、こちらでございますけれども、はい、今回クラシックフットボールシャツ、はい、2点いったちょっと戦利品をちょっと紹介してもらおうかなということで、はい、まずは伊藤さんお願いします。はい、まずは僕が買った商品、はい、1つ目、はい、こちらです。何ですか。マンチェスターシティクラシックシャツ T シャツ。おお、かわいいねこれね。これかわいいんですよね。まあ昔のね、うん、まあ歴代彩った、あなた持ってるやつある、ブラザー、ブラザーのやつとかね、はいはいはい、おそらく20ポンドかそこらとか、一番4000円ぐらい、4000円か、多分もうちょい安かったような気もする。2つ目、はい、僕が買った2つ目の商品こちらですね、はい、バン、うわこれ分かるかな、いつのか分かるかな、これいつのですか、これこれですね、はい、1112、いやマンチェスターシティプレミアリーグ初制覇の時のうわユニフォームですね。えぐいなこれは。これはだいぶね、えぐいっす。これえぐいわ。そしてですね、背番号、はいはい、ダビド・シルバです。うーわーこれかっちょいいわ。これはですね、もう見つけた時大興奮しまして、これ世界で一番欲しかった、うん、ああマジで1112のシルバーが一番欲しかったのよ、うん、うわシルバーだ、うわー、うわ待ってこれめっちゃ欲しいんだよえめっちゃ欲しいちょっと出会ってしまったな、ちょっとめちゃくちゃ欲しいです。うわどうよこれ、そればっかしこうシティファンやってて、うん、心残りだったんですよ、うんうんうん、それが今ここで解消されたっていうのがね、これいいわ。触ってみてなんか昔っぽいよね、なんかあ、ほんとだ、なんかなんか9495ぐらいの素材なんかね、結構厚めな、ちゃんとここら辺とかコットン素材だもんね。そう、コットンな感じなんだよ、なんか今はもっとこうスポーティーな感じ、はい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 、なんだけど昔はちょっと違うんだよねっていう。80ポンドとかなのよ。え、安っ。日本円で1万5000円ぐらい。いや、ほんとそうだな。え、安いな、多い。まあね、状態が、うん、まあ、その中でもそんな別にいい方じゃない、うん、10分の6ぐらい、10分の10がマックス状態だとしたら、うん、10分の6ぐらいだったんで、うんうんうん、まあ、そこまでなんですけど、うん、まあ、この際どうでもいいと。まあ、どうでもいいな。どうでもいい、これ見つかったらな。別に10分の1でも買ってたしということでですね、はい、続きまして、僕、うん、なんですけれども、はい、僕がですね、クラシックフットボールシャツで買った商品、はい、こちらでございます。ないんすよねあんましアーサルちょっと品揃えがあんまりなくて、うん、唯一悩んだのが、はい、あのロンドン店にあった、うん、あの0506の時の、うん、あのシャツジャケットみたいな、あーそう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 、あれはねちょっと欲しいなと思ったんだけど、うん、サイズちっちゃい&結構もうだいぶ年季がね、そう年季入ってるってことで、うん、しかも値段もあれも相当して200弱ぐらいかな、うん、してちょっとこれはあんまだなってなって、うん、結果的にアンスのレトロシャツ僕買わなかったですね。あと一応ね最後にあの編集のですね大木がですね、はい、どうやらあのご兄弟にプレゼントということでですね、はい、まあ、こちらのシーズンが1213の時のそうだロングスリーブの長袖シャツでございます。珍しい、はい、でこちら後ろがですね、はい、ちょっと物議を醸すものとなっておりまして、それ、はい、スターリング31っていうこれ大木さん誰にプレゼントするのこれ。リバプールファンの兄貴ちょっと皮肉が飛んでるんじゃないかと。これお値段がですね、はい、70ポンド。あ、安い。安いんすよ。安い安い。スターリングだからなんですよね。ということでクラシックフットボールシャツでは以上、はい、3点ですかね、買いました。まあもう多分ね店内の様子動画で上げてると思うんですけど、うん、まあえぐいし、やっぱねマンチェスター店行ってほしいなって思いがありますね。ああそうですね、うん、特にマンチェスターファンはそうすごいいいのいっぱいあって、うん、あのねユナイテッドがやばい。ユナイテッドがマジでやばい。そうブリテン来たら、うん、圧倒的な王。そうなんですよ、本当に実感できますよ、うん、ユナイテッドがどれだけすごいか、どれだけすごいかなマジで雑にいじるやつは全員見てこい。そうで本当にやばいから、やっぱね品揃えとか、うん、その辺がね、うん、圧倒的です。圧倒的でございます、はい、ということで以上3点買わせていただきました、はい、皆さんもですね、うん、まあ、ロンドン、はい、ナイシアマンチェスター行くときはぜひぜひこちらのクラシックフットボールシャツさん、はい、寄ってみてはいかがでしょうかと、うん、いうことで、よければチャンネル登録お願いします。クイズでぜひ見てみてください。お願いします。それでは次回の動画でしましょう。バーイ。